弊社は、1987年に発足しましたけれども、来年の4月で30年を迎えます。この30年間培ってきた鉄道のさまざまな技術、そして多くの地域の方々と掘り起こしてきた地域ならでの魅力、この結晶をこうですね、車両の形にしたいというふうに私たちは考えておりました。それがトランスイート四季島でございます。現在は、車両、そしてさまざまなコンテンツの作り込みの最中にございます。来年の運行開始に向けて基本的にはスケジュール通りにいってございます。これが10両の車両のレイアウトでございます。先頭車の展望車、そしてラウンジ、ダイニングとそしてスイートが5両、そしてデラックススイートが1両ということでございます。定員は34名ということで、大変ゆったりとした空間で旅をお楽しみいただきます。新しい、これまで知らなかったことがあったという、そういう喜びもありますけれども、一方で何か懐かしい、どこかで見たなという、そういった記憶も呼び戻すような、そういう旅にこのトランスイート四季島の旅はなるというふうに思っております。忘れていたものをまた思い起こす旅、そして、置いてきたものを見つけていく旅、そういったものもこの旅には多くの方に期待をしていただきたいというふうに考えています。